アメリカの大手交流サイト Facebook が24日発表した今年4月から6月の決算は、純利益が26億ドル余り、日本円にしておよそ2800億円で、1年前に比べておよそ半分に減りました。事業自体は好調でしたが、個人情報の流出問題で巨額の制裁金を課されたことが響きました。 Facebook をめぐっては、連邦取引委員会が24日、50億ドル、5400億円の制裁金を課すと発表していました。